こんにちは、白木みどりです。今年も始まりました。じゃん、道の駅スタンプラリー2011完全制覇の旅。はい、というわけでね、今日から始まりましたこの道の駅スタンプラリー2011なんですけれども、前回の道の駅のスタンプラリーの旅の時に一番反響が大きかったあの場所なんです。で、今日はあのよく最近苫小牧の方で私仕事があって、その帰りに絶対ここの道の駅に寄っていろいろなお土産を見たり美味しいものを食べたりするので、今日は皆さんに私が紹介したいと思います。それでは中に入っていきましょう。はい、それではこちらのスタンプブックにスタンプをしたいと思います。今ね、去年のスタンプラリーの旅の時にね、一番スタンプをその下手くそって言われちゃったからね、1回目だから、ここで今年の旅の皮切りですから、よし。マークいけちゃん、お、いい感じ、押せました。はい、こちらのウトナイ湖の道の駅では季節にもよるんですけれども、白鳥が見れるんです。でもほら、一匹白鳥いますよ。美味しいのがあるんですよ。中に入っていきましょう。これがいいんですよ。だから見てみてね。今日はね、紹介したいんで全部頼んじゃいます。大丈夫かな。
春巻き。これ見てください、これ一枚一枚手書きなんですよ。手書きですよ、かわいい。だから皆さんが帰りに行った時はちょっとね文字が違ったりすると思いますけど、こちら、あー、アップにくるんであるんでね、それを剥がして食べてくださいね。わかると思いますよ。ごちそうさまでした。内港の限定ですからね。じゃあこれまず買おうかな。カゴを持ったということはたくさん買う気でございます。続いていきましょう。ここにもねこういっぱいあるんですけど、みどりんがここに来たらね買うやつがあるんです。こちら国旗船、これはですね、ここ限定なんです、これも。で、すごい美味しいの。でも、すごい美味しいの、これ250円ですから。安いですね。ここの道の駅限定の生いちごどら焼きなんですけど、1日30個しか売ってないんですよ。だから、ミドルに来ても売ってない時があって。今日ありました。じゃあね、せっかくだからね、買っていきましょう。よしよし。道の駅ウトナイカ限定なんですけど、ハスカップのあんが入ってるんですよ。だから中がちょっと紫になってるんですけど、まんじゅうです。1個100円、安いでしょ。でこれはその6個入り10個入り15個入りの箱もあるんですよ、箱に入ってる。だから誰かにねお土産渡す時とかは箱で買ってみてはどうでしょうか。よし、じゃあこちらにはレストランとパン屋さんがあります。ここにはね、お肉もあるんですよ。地元の農場のお肉。美味しそう。こっちもね、地元の農場のお肉を使った製品がね、いっぱい並んでおります。じゃあ、パンを買っていこうと思います。買ってきました。もう一つね、みどりんの大好きなホッキ玉があるんですけど、今日はお店がお休みでした。また来た時に食べたいと思います。